おはようございます。ベイサイドイングリッシュ英語コーチの中尾マセルです。今日はですね、一つのことにこう集中して突き進むということについてお話しさせていただきたいと思います。今はですね、もうラップトップも携帯もスマートフォンも、もちろんデスクトップもありますし、それ以外にもタブレットですとか少し大きめの、スマホもあります。ですので、こうマルチタスク、仕事でもそうですけど、いろいろ3つ4つ同時に進行するということも可能です。でも実際に自分が、やっていることっていうのはたった1つしかないんですよね。同時にやっているように見えて、ただ集中力を分散させているだけであったり、どれかしらに、気持ちがいってしまって、他のことが手薄になっているっていう考え方もできるわけです。ですので、もし本当にある一定以上の質のもの、もしくはスピード効果を求めるのであれば、一つのことに集中して、それが確実に終わったら次のことに移る。そういうふうに一つ一つを集中力を上げてやってみていかがでしょうか。そうすることによって、時間も質も、そして、自分のこう集中力の使い方も上手になって、結果的に、物事がスムーズに進んだり、スケジュールがうまく回ったり、そういうことも、見えてくるかもしれません。ぜひマルチタスクではなくて、一つのことを集中しながら次へ行く、それが終わるまでは他のことは考えないといったやり方も、挑戦してみてください。それでは失礼いたします。